毎度ご視聴ありがとうございます。動画編集そっちのけで YouTube の動画視聴だったり大学の課題をやったりしていることが多いうぷ主です。動画視聴か大学の課題かのどちらかに集中しすぎて、動画編集を忘れるってことはなくしたいと思っています。そんな学生 YouTuber でよくありそうなことは置いといて、この動画は9月中旬頃に行ってきた北陸旅の模様のパート3になります。話はパート1とパート2から続いておりますので、これらの動画をまだ見ていない場合は先にご視聴くださいますようお願いいたします。それではパート3、始めていきましょう。さてパート2が終了した福井駅からスタートです。本日はまず青春18切符で乗りづらいもう一つのローカル線に乗車します。ということで九頭竜線こと越美北線の列車に乗車します。この列車、福井駅の発車が午前9時過ぎながら初発列車というのんびりタイプになっています。ちなみに越美北線で使用されるのは JR 西日本のローカル線によくいるキハ120です。さて列車は越前波南道を発車。越美北線の正式な起点はこの駅になっています。基本的に JR の駅には、一つの所属線が設定されています。北陸新幹線が敦賀駅まで延伸開業する前、この駅は越美北線と北陸本線の駅であったため、ほとんどの人はこの駅の所属線を幹線の北陸本線であると思っていたでしょう。しかしながら、越前波南道駅は歴史的経緯により開業時から今に至るまで越美北線の所属という扱いになっています。明日は発車。こう書いて明日はと読む、珍しい読み方をする駅になっています。またこの駅の隣には越前東郷という駅があるのですが、越美北線はこれまた歴史的経緯により、駅名に越前がつく駅が多くなっています。コアショーズ発車。先ほどの明日は駅よりも読みづらいと思う人が多そうな駅です。ちなみに越美北線は過半数の駅が福井県福井市にあります。さてちょっとすっ飛んで越前大野を発車。ここと九頭竜湖の間の越美北線は、JR 西日本唯一のスタッフ計測が採用されている区間になっています。これはこの駅が越美北線内で唯一交換可能駅であるからで、越前波南道と越前大野の2駅以外、越美北線内は防線駅になっています。さて九頭竜湖に到着したので、駅名標と駅舎の写真を撮影。以前の動画で話したかと思いますが、当初の計画ではこの駅から長良川鉄道の北濃駅まで繋がり、美濃太方面に抜けれるようになるはずでした。しかしながら、諸事情により越美線としての全通は果たせず、九頭竜湖と北濃の間は未成線となりました。福井県側は JR の路線として残っており、岐阜県側は山積化されていますが、いつかは福井県側も山積化されてしまうのでしょうか？さて折り返し列車の発車までそんなにないので、タイムカプセルとスッカスカの時刻表だけ写真に収めたら折り返しの福井行きで戻ります。さて袋はバッサリカットして福井に到着。隣にはド派手な塗装のハピライン福井の521系がいますね。さてここで昼食です。在来線改札を出てすぐ近くにある駅そばでエビ天そばを食します。かなり美味しかったです。ここのそば屋にはぜひともまた行ってみたいですね。さて駅そばを堪能したところで移動です。北陸新幹線の剣20号に乗り込み金沢を目指します。さて金沢に到着。和倉温泉や兼六園などに向かう人はここで降りるため、乗客は結構入れ替わる印象を受ける駅です。さてここからは、2024年3月16日に山積化された区間の旧北陸本線を乗り通します。まずはやってきた福井駅に乗車します。車両はハピライン福井の521系です。さて数駅進み松島を発車。この駅にはかつて、JR 西日本の一部車両の検査を行う工場がありました。しかし、現在この工場は閉鎖となり、521系の検査は吹田工場に担当が変更となりました。保安装置の関係上、現在では521系の検査時は鶴ヶ井南で孤軍奮闘する E 先生が伴走者として使用されるようになっています。さて西松島までやってきました。以前サンダーバード号で建設中のところを通過しましたね。この駅の駅名は公募を行い、会議で候補の選定を行った結果、公募で第3位の、西松島が採用されました。公募の中には、白山が入っていたようで、もし白山駅として開業していたら3つ目の白山駅になるところでした。三河駅の先で、手取川を渡ります。よく見ると橋には防風柵がありますね。防風柵がつく前は頻繁に列車の運転見合わせがあったそうな。でも暴風柵のおかげで多少マシになった模様。イブリ橋発車。初見じゃほぼ確実に読めない難読な駅です。駅名に使用されている、イブリ、は、イブル、の活用形で、広辞苑にも示される古い言葉だそうです。
ゆする、ゆすぐるなどの意味で加賀地方南部で古くから使われ、揺れる橋が近くの胆振橋側にかかっていたことが駅名の由来な模様。さて大正寺を発車します。この駅は IR 石川鉄道とハピライン福井の境界駅になっており、ここから敦賀まではハピライン福井の路線になります。ちなみにこの駅は、大阪駅からイコカやスイカなどの交通系 IC カードで入場した際にノーラッチで来ることができる限界の駅になっています。ちなみにこの駅は石川県にある駅のため、ハピライン福井で唯一福井県外に所在する駅になっています。さて福井に到着。ハピライン福井を含めた旧北陸本線の区間では、ほとんどの列車でドアが半自動扱いになります。お次の乗車電は敦賀行きの普通列車です。もちろん終点の敦賀まで乗車します。列車はメガネの街とされている鯖江を発車。大泥と北鯖江の間には、メガネの街を象徴するかのように、とでかく看板が鎮座しています。またこの駅は、ハピライン福井に移管された今でも緑の窓口が存続しており、旅行会社扱いとはなるものの、JR 券の販売が行われています。さて福井鉄道の武生新駅の横を通過。この駅は北陸新幹線の敦賀延伸に先立ち、駅名が越前武生から変更となった駅になります。ちなみにこの駅が越前武生を名乗っていたのは12年11ヶ月間でした。そんなことを言っていたら武生駅に入線していますね。三石か前にはほとんどの特急列車が停車していた駅で、ハピライン福井観光の今でも主要駅になっています。結構すっ飛んで南今城を発車。ここと敦賀の間には北陸トンネルがあります。北陸トンネルが結構長いトンネルのため、南今城と敦賀の間の駅間距離は15キロ以上離れています。その北陸トンネルに突入します。このトンネルは第三セクター鉄道の中で最も長いトンネルになります。この区間が JR 西日本の管轄だった時、北陸トンネルは在来線の中で最も長いトンネルになっていました。現在、JR 線の中で最も長いトンネルは上越線内の新清水トンネルになっています。このトンネルは第12回で通りましたね。さて敦賀に到着。乗ってきた521系は福井を越えて阿波羅温泉行きの列車になるようです。さて北陸地方に別れを告げる時がやってきました。ここから乗車するのは特急しらさぎ60号です。終点の前原まで乗車します。動画内で特急しらさぎ号に乗るのは初めてです。特急しらさぎの681系の車内紹介をしたいところですが、モケットと最前部のテーブル以外パート2で乗った683系と同じなので割愛。さて北陸本線を語る上で欠かせないのがループ線の存在です。敦賀と新築田の間は勾配が結構急なため、前原方面行きはループ線で勾配を抜けていきます。新築田駅を通過。この駅は現在のところ唯一、福井県内にある北陸本線の駅になっています。長浜を通過します。新快速の終着駅としても名前が出てくる駅で、この列車こそ通過ですが一部の白鷺号が停車する特急停車駅になっています。またここから前原までの北陸本線は、琵琶湖線の愛称があります。この愛称は前原をまたいで東海道線の京都駅まで続いています。さて前原に到着。ここで東海道新幹線に乗り換えます。さて東海道新幹線の光665で名古屋に行きますがこの区間は今後何度も通ることになると思うので、ごめんなさい名古屋まで全カットします。北陸観光フリー切符の利用はこの駅で終了です。北陸地方には機会があればまた行ってみたいですね。さて帰路に着きます。ここから乗車していくのはのぞみ242号です。次の停車駅である新横浜まで乗車します。外は真っ暗で景色もあまり映せないので、東海道新幹線で唯一物理的に対比不可な熱海駅を通過する様子だけ垂れ流しておいて新横浜までカットです。東急線の改札に入る前まで降車シーンの撮影をしていなかったということに気づかなかった結果、こんな画像での代用という感じになってしまいました。そんなことはさておき、ここ新横浜駅はうぷ主もプライベートで結構来る駅なので、現実に引き戻された感がすごいです。ということで現実世界に引き戻された後最初の乗車電は東急東横線に直通する急行和光市行きです。これで武蔵小杉まで行きます。東急5050系の通常塗装がやってきました。この列車は地味にレアな、途中駅で環球接続する相鉄直通の東急東横線です。さて武蔵小杉に到着。ここで南武線へと乗り換えます。ということでこのチャンネルの鉄道旅動画の締めでおなじみの南武線に乗車します。地味に1本しかいない233系8500番台に遭遇しています。さて武蔵新城に到着。2024年夏の鉄道旅、これにて完結です。
定以上が第24回の鉄道旅の内容となりますが、いかがでしたでしょうか。今回の旅では、北陸新幹線の開業に伴い山積化された旧北陸本線の乗車と、青春18切符で乗りづらい路線に乗ることを目的として行いました。この旅でやり残したことといえば、ハピライン福井を除いて521系に乗り残した種類があるということですかね。これについては、北陸地方に再訪する機会があれば乗っていきたいというふうに考えています。さてこの場をお借りして視聴者の皆様にお知らせです。ウプ主のプライベートスケジュールが忙しくなる関係上、この動画をもちましてしばらくの間動画投稿を休止とさせていただきます。なお、動画投稿再開日は11月上旬頃に、次回の鉄道旅動画の内容につきましては決まり次第、それぞれコミュニティ欄にてお知らせいたします。このような形でのご報告となり誠に申し訳ございませんが、何卒ご理解のほどお願いいたします。ではこの動画はここで終了といたします。ここまでご視聴くださいまして、誠にありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。